最近は気にしないでとか いろんなこと難しいこと言ってるんですけどね、とにかく言いますよね。で気にして、稽古方法、合気道の稽古方法は気にしてここをどうするかってことだけ教えてるんですよね、今までね。で、僕は気にしないっていう、そういう気にしないっていうのをやってるんでね。で気にしないの、全然気にしない、気にしてないのだ、そういうこと。で優先順位は彼女のこの手をやっつけることよりも自分の姿勢を優先してるってこと。こういう姿勢を優先してる。そうすると、なんていうの、まっすぐこういうとこ持たれたとことか気にしてない。それで姿勢を優先して、自分の姿勢どうかな。でほら姿勢、そうね、姿勢が優先ということね。それでここみんなこういうふうにやっ、どうやってやっつけるかってことは、まあ、考えてないの。それこう自分の姿勢、こう自分の姿勢まっすぐで、そういうことを考えてやってるんですよね。でちょっとまあやってみてください。いろんな稽古方法がありますけど、じゃあ両手でこうやって持とうかな。ああ、もろ手でね。でこれすごく気にしやすいっていうかな、僕が気にしたい方向、両手だから余計ね。でもこう気にしないでやるのはすごく難しい。だからほら、なんか動かうとすれば彼はこれ察知して、ほら押しつくそれを止めようとしてくんだよね。あ、ほら両手だから、だから動くところはこういうところから先に動かすの。だからここから動かしたら絶対的に無理か、2対1だから無理だよね。だからこういう、全然笑ってるけど気にしないってのは大事なの。気にしない、一生懸命持ってるね。でこういう感じね。だから気にしないでやろうってそういう話で、いろいろ方法があるのね。こうやって抜いて、ちょっと失敗だけどね。こうやっていいよ。そして戻ってきたら抜けないんだけど、こういったったら抜けるので、一挙でしょ。 これ一挙と同じだけど、気にしないって手からいかないで、こういう位置、ほら自分が入ってくる。彼がなんていうのかな、手から行くと、手からうまくこの手は取れない。あったら余計ダメね。でも自分の足が彼を導いてきて、ちょうどいいところ、ちょうどいい彼のちょうどいいこの肘とかね、彼のちょうどいい、こうほらこう逃げていっちゃったって、そういう形で、それがそういうことを、なんかどういう稽古方法でやったらいいかなってのいろいろ考えてんだけど、要は難しい、絶対無理なんだよなこれ。でも気にしないで体が先に入ってればいろいろできる、そういう話で、まあできる限り一挙に近づけて、やりましょうって、そういう話で、一挙とかね、四方投げの塩投げはこっち、一挙はこっち、こういう回転、塩投げはこういう回転、ほら一挙はこういう回転でしょ。で最初は一挙から、じゃあね、こうやって回ってくれ、一挙こうやって抜けてくれ、こう一挙大体一挙、そういう形だから一挙の形で、じゃあ少し足が優先で、今原理のこと言ったんだけど、こうやって気にしないでいくらやってもさ、外れてたらできないのよ。外れてたら無理でしょ、足動かさって取られちゃってるんだから。だから原理っていうのは、なるべくおへその前、そして足自由で動かなかった、最初動かないのね、動かない
でもほらこういうふうに動いてくると膝が見え、動いてくることによって僕が動くことによってこの肘が上がってくるの。ほら上がってきた上がってきた、そら上がってきたの、ほらこうやってこうやって相手の方に入ってくって、そういうだから本当なんていうのかな、初めからできないの、初めから外れててできない、できっこないのこれ。でも自分がはほらはセンター入ってるの、そしたら肘上がってきたの、そしたら足使ったの、足使って後ろもらったの、ここ何も動いてないの、僕が動くからこういうふうに来て、こういうふうに来てほら使ってない、何にも何にも、だから彼はなんていうのかな、こう僕の腕を持ってるこうやってると彼の居所になって分かっちゃうけど、こうやってやってるんだから、なるべくなんていうの、気配を消してるの、ここね気配を消してこういうふうに入ってきちゃってるから、ほらで、なんていうのかな、気配があると分かっちゃうんだけど、分かっちゃうんだけど気配を消してんの、だからスルッと入る、それで弱くなってきたところを上からこうやって落としてするだけね。だから気配を消すだとか、外に行かないとか、真ん中とか遠いとか、そういう近いとかね、そういう原理を利用してなるべく力を抜いて、なるべくですよ、なるべくじゃないとできないんだから、みんな各レベルあるわけだから、なるべく力抜いて、おでこうね、ぶつかっちゃうんだから、だからこうやって入って、このこうやってこうやって塩を投げてできるよね。これ初めから形でこうやってできっこないの、無理なの、彼の方が強いんだから、無理な、だから足使ってんの、分かんないように、ほら自然とこうに上がってきたの、僕は力入れてないの、ここの力抜いてんの、こうなったらこうなってるの、こうなったらこうなってる、ほら僕が上げてんじゃなくて彼が上げてくれてんの、ほらこう上げてきた、僕は何も力入れてない、ただ棒ここからつながった棒でこう歩いてきたら自然と棒が上がってきた、で肘がで抜けた、で下げた、それだけでしょ。だからそういうふうにここを上げて、無理なんだよ、入ったことによって彼が上げてくれたの、そしてこうね、何でもいいや、そういうこと。じゃあ塩投げ系のこの内側の手、この内側の手を取る、取ろうと思ったら取れないけども、こういうふうに入ってくれば取れるっていうことです、形ね、こう取れる、はい、このこっちの手、こっちの手、足自由。じゃあこっちの塩投げ系の朝で動いてると分かると思うんだけどな、例えばさ、今彼言ってたんだけど、これ塩投げやろうったって行かないんだよな、普通はね、行かないんですよね。だから僕はこう、だから彼をなんていうのかな、少しは僕が譲歩してんの、こういうふうに、ほら譲歩してから上げてんの、そういうふうにやらないと、これほら反応しちゃうんだから、やろうと思ったら反応しちゃうの。だから譲歩してるっていうのはどういうことかって言ったら、僕はやられる形、こういうふうにやられこのままいったらやられちゃうよ。でもやられないようにこう出ちゃうのやられるとこまでいかないの、彼の能力を見てて、やられる、いや、なんだ、やられるとこまで、完全にやられちゃわないの、少しやられるんだけど、少し外れてやられるんだけど、いやね、分かる、少し外れてやられるの、これやられちゃう形よ、僕が本当のこと言えば、彼を腰回してきて、ぽかってやられたら、やられちゃうんだからね、だから分からないようにやって、すぐ出るの。そうするとほらこれで見えた、それでこう中入る、そういう形だから、少しは譲歩するってことね、じゃないとなんていうの、譲歩しないで
正中線だとかなんかやってるとダメ、あの難しいと。そうね、こうほらでこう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 もうもらえたって感じだ。少し情報少し、うんね、こうねこうやられちゃう形、やられちゃう形だけど最終的にはこういうふうに まともにまともってやられない形にしとくって話で、今小投げね、こう小投げでやられない方がいいんですよ。やられない、でやられないところを探さなきゃいけないんだけど、こうやってこうやってで上げてきてくれて、上げてきてくれて、切り替わってくれば上げてきてくれ、こうね、上げて、そういう形。それで今度はこっちの手こっちの手両方両方あるからどっちも使える、足とかねいろいろ使えるじゃないですか。でこっちの手と取るんだったらこうね、こう取ってこのでこれでこう後ろから上からとか上からとか下からとかいろいろできるよね。こうできるよね、できるよね、できるよね。いろいろぶつけないで、ぶつけないでこう探すで探すで、こうやってやって中入っていくとかね、こう持ち帰るとか、それからいいよ、それからこうやってこうやって入ってくるとか、こっちが入ってくるとか、こっちがこっちがこうやって入るとか、いろんなことできるから。でいろいろ形あるから、合気道の形、こうやってやってやる、自分勝手にやるっていうのはそういうこと。自分勝手に、自分勝手にどっちがいいかな、こっちがいいやって、そういう形。そしてどっちの線取ってもいい、ね、そういう形ね。でなんだな、どっち取れるか分かりませんけど、まあいろいろ形で使ってやってみてください。あのね、ちょっとじゃあ最後にね、あのこれ蹴りとかね、この手離してね、ボガってくるとかね、この手離してボカってくるのがね、だから蹴りあるでしょ。これ気づいてなきゃダメなので、やられちゃって蹴られちゃったら終わりなんだから。だからちゃんとこう、ほらちゃんとほらちゃんと蹴りが来たら抑えれる、パンチが来たら手離してパンチが来た、手は、じゃあいいや、こうやってやってさ、パンチがこうやって来たらね、こうやって来たらこうやって、やばいや、ちょっと失敗こうやって押されるって、そういう風にやっときたいわけよ。だから緩み、なんていうのかな、こうやってやってないんだけど一応そういうこと感じてるってこと大事なので、そうなんか、あ、そうその時を利用してやってるっていうのは、そのなんていうのかな、その兆しを読んでるって、あ、そうで、兆しを読んでんだよね、兆しを読んでるからできるんだよね。それは結構なんだけど、だから これ今蹴り加えるとしたよねって、こうやって手でパンチしようとしたよねって、で、俺その行かないようになんかうまくやっちゃったよって、そういう話で、そういうこと気づいてるっていうのは仕事だから、ちょっとみんな忘れちゃってさ、こう蹴りがあると手があると忘れちゃってやってるから、ちょっと言いましたけど、これ気づいてなきゃダメなの、これ来るんだから、これ外してボカッと、そう来るんだから、だから来ないようにして、そしてほら来るっていうことね。それも感じてるってこと、それはレベルによって違うけど少しずつ感じてやってくださいってこと。じゃあもう少し。